迷えるスピリットとの対話。スピリチュアルカウンセリングによる精神病治療の30年。カール・オーガスト・ウィックランド著、近藤和夫役。第2章、潜在意識説と自己暗示説を否定するケース。第2節、スピリットの生前の身元を確認。次の例は、スピリットの生前の身元が確認されるケースがよくあることを証明している。F 夫人はもともと垢抜けのした上品な性格の女性であったが、数人の医師から不治の精神異常者と診断されるほどになった。手に負えないほど荒々しい振る舞いをするようになり、絶えず罵り、一旦暴れ出すと、男が数人がかりでやっと取り押さえるほどになった。そうかと思うと突然、昏睡状態に陥ったり、気絶したり、食べ物を拒絶したり、私は天使の仲介で結婚したのである、と偉そうに言ったかと思うと、とてつもない下品な言葉を口走ったりするのだった。こうした症状が絶え間なく交互に起きるのであるが、それが憑依現象であるとの確証が得られずにいたところ、ある日突如として言語能力を失って、白痴のように口をもぐもぐするだけとなり、老和書と全く同じ状態になってしまった。ちょうどその頃に、隣の州から一人の男性が入院中のある患者を見舞いに訪れた。その直後に看護婦から F 夫人の様子が変わって、今度は幼児のような喋り方をしているとの報告があった。その変わりようがあまりに激しいので、参考までにその見舞い客にも部屋に入ってもらって観察してくれるように頼んだ。もちろん F 夫人とは一面識もない人であるが、その男性が部屋に入るとすぐ、夫人が彼を指さして子供っぽい甲高い声で、あたしこの人知ってる？よくあたしの肩に弓を乗せたわ。そしてあたしのキャンディーを引っ張ったこともある。ジプシーのキャンプへ連れて行ってくれたこともある。あたしの家の向かいに住んでて、あたしのことをローズバットと呼んでたの。あたしは4歳よ。と言った。その男性はその子の言っていることが一つ一つ事実であることに驚き、確かにアイオワ州の郷里にはそういう名前の子がいたが、しかし昨年死んでいると語った。さらに彼は自分が大変子供好きで、よくその子をジプシーのキャンプへ連れて行ったこと、そして棒付きのキャンディーを買ってやり、その子が食べている時によくその棒を引っ張って歯と一緒に抜いちゃうぞと冗談半分に脅かしたことがあると説明した。この例では愛情がその子供を男性のところへ引き寄せたこと、またその子供にとって F 夫人がその男性に自分の存在を知らせる学校の手段となったことは明らかである。奨励という手段によってまずその子を除霊し、続いて他の複数の憑依霊を一人一人除霊していって、数ヶ月後には F 夫人は法的文書に著名する資格があると診断されるまでに回復し、裁判官及び陪審員によって正常と宣告された。もう一つ例を挙げると、これはレストランでコックをしていた王夫人の例であるが、同じレストランで働いているウェイトレスの中に行動がおかしく、妄想と幻覚に悩まされている女性がいるので見てほしいと言って私のところへ連れてきた。早速電気治療を施したところ、ウェイトレスはたった1回ですっかり楽になって、そのまま家に帰った。ところがその夜になって王夫人の方が一種名状しがたい状態になって一睡もできず、その状態が翌朝の10時頃まで続いた。それから食事の用意でもしようと起き出して準備をしていると、突如として態度が荒々しくなり、髪をかきむしり、自分で自分を傷つける危険性が出てきた。家族からの依頼で往診してみると、王夫人は錯乱状態で荒れ狂っており、どこへ逃げても追い回されて休息する場所がない、と口走るのだった。私は憑依霊の仕業と診断して、夫人を椅子に腰掛けさせ、暴れないように両手を縛ってからいくつか質問してみた。すると自分は男性で死んでもいないし、女性の体に取り付いてなんかいないと
言い張るのだった。名前はジャックと言い、先のウェイトレスの叔父で、放浪の生活を送ったという。こんこんと諭していくうちに、その霊もどうにか自分の置かれている事情を理解してくれて、もう二度と迷惑をかけないことを約束して去っていった。王夫人はそれでいっぺんに正常に服し、いつもの仕事に戻って、以来何ら支障をきたしていない。後でウェイトレスに確認したところでは、彼女にはジャックという名の叔父がいて、放浪癖があったが、今はもう死んでいるとのことだった。このケースでは、王夫人が霊媒となって、ウェイトレスに憑依していたその叔父を乗り移らせたわけである。